今日はディズニーランドホテルに来ています。結構マジシャンやってるとディズニーランドホテル来ることがあるので、まあね、何度も来てるんですけども、やっぱりディズニーランドホテルちょっと特別感があるから今日も仕事がすごい楽しみです。それでは頑張ります。イエーイ。これさ、顔変わったバージョンかな。変わるわけないよね。でも全部変えなきゃいけないの。ちょっと違うよね、若干。でも そんなことないか。はい、ディズニーランドホテルでマジックショーのお仕事でした。いやーすごいね、いつもいろいろが可愛くてやっぱり夢の国だなーなんて思います。今日はねファミリーパーティーだったので小さなお子様もいっぱいいたりしたので、すごい賑やかなマジックショーになりました。皆さんありがとうございます。はい、はい、今日マジックどうだった。いやもうね、ほんと毎年毎年ね、ちっちゃい子が可愛いね。可愛いね。可愛い。いつも小さいねお子様が多い回でね、ね、結構さ、あれテーブルマジックですごいちっちゃい子がいるっていう環境があんまりないの普段、うんうんうん、だからすごい勉強になる自分自身も、あ、うんうん、もうちょっとこういうネタでちっちゃい子が喜んでくれるんだなとか。あとさっき言ってたけどさ、ほんと3歳ぐらいの子もいれば、うん、7歳8歳ぐらいの子もいて、やっぱそこら辺のね、みんながこう楽しめるっていう部分で、そう、そこがね難しい ね、やっぱテーブルをさ、円卓で10人ぐらいいるからさ、そこでさ、うん、みんながみんな分かって楽しいマジックっていうのはね、うんうん、これからもね、いろいろ勉強していかなきゃ ね、学びもある、うん、パーティーでした、はい、ありがとうございました。ありがとうございます、ね、でも楽しかったね。楽しかった、うん、はい、またマジックの仕事頑張ります。頑張ります。